ゆいが目をつぶって数を数え始めると、私はみゆの手を引いた。絶対見つからない場所教えてあげる。いいの？ありがとう。何の疑いもせず私にお礼を言う姿がさらに私をムカつかせた。私はそのままみゆの手を引き台所へ向かう。私は冷蔵庫の扉を開け、その中に入るようみゆを促した。ここなら絶対見つからないよ。わかった。ありがとう、さくらちゃん。みゆが入ったのを確認して私は扉を閉めた。